2羽が一緒にいて、その右側に離れたところに1羽います。今そのずーっと左側に1羽水浴びしてますけど、左か？水たまりの真ん中で。でメダイチドリかなんか夏羽が手前にいますね。ハシブトアジサシの手前に。大メダイかもしれませんけどね。